みっか。うなぎ屋が多いね。そこもだね。展望所。12時40分、12度ですね。皆野駅前にあります、とんかつ屋さんで、シチュー飯をいただきました。カツ重ですね。カツ重、カツ丼ならぬカツ重でした。カツ重でした。カツ丼はありませんでした。そこそこご飯のボリュームもあってですね、肉がまあですね、味付けはですね、かなり甘めで特徴がありましたね。ですぐに、七味を、かけてちょっと自分好みにちょっと仕上げたって感じですね。なかなかうまかったですね。ちょっとご飯とのバランスでいうと、ちょっとご飯の方がちょっと多かったかなって感じですね。で、食べてる途中にですね、隣に、男性、スーツ姿の男性が、来ましてですね、でその方が、天取御膳とか、いわゆる、エビ取御膳か、エビフライと、鶏のこの、フライですね。そのセットのやつが来ましてですね、なんか、断然そっちの方がうまそうじゃねえかって感じになっちゃって、もう真横で食ってましたよ。いやちょっと次来ることがあったらあれだな、っていうちょっと印象ですね。繁盛しましたね。次から次に、12時数分2、3分ぐらい入ったんですかね。ほぼちょうどくらい行って、味噌汁が熱々で、でご夫婦で切り盛りしてるって感じだったんですね。どういうか周辺うなぎ屋さんが複数店あって、なんかうなぎがなんかあれなんですかね、どうやらなのかな。でちょっと駅、覗いて、列車来たんで、ちょっとビデオ撮りましたよ。これからですね、ちょっとこの辺りをちょっと見渡せる展望所があるそうなので、ちょっとそこに、寄ります。で寄った後に、あれですね、銅山のちょっと、跡だとかがあるそうなんで、ちょっとそこに、行ければなって感じですね。で2時前にあと1時間で行って、和同石あるよ、ほら。
聖神社は後で多分これ下ってくると思うんだよね。和道モニュメントなんか塗らんだもんな。あれよ、和道遺跡見学駐車場。これなんかちょっとこういろいろ歩くと面白そうですね。ちょっと今日はしょっていいんですけど、展望所にまずこう1.8キロ。これがここだね。なんかブラタモリネタになるようなとこじゃないですか、ここね。この辺り小田牧岡っていうんですね。はい、12時57分、15度ですね。おお、すごいのほら。大型車が通れないところですね。
かあれですね、ちょっと銅山の後巡りで歩いて行ければいいですね、これね。和道ゴルフガーデン。はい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 。パッチ。ね。ここもとんかつか。間違っとった。これだよこれ。はい、振られます。このトートバッグ、本年2023年のおっさん G20 の戦利品ですよ。これ 1200GS アドベンチャーですよ、ね、なんかいっぱい本年こんにちは。はい、よいしょ。はい。大学城は2階と。でも1階っていうのがちょっとないよね。気持ちいい。ああ、気持ちいい。いいね。
紅葉も見えますよ。紅葉もちょっともうちょっと紅葉は見えるようにしちゃうかな。いいじゃないですか。露天です。なるほどですか。紅葉見ながら、なかなかいいですよ。ね。綺麗ですね。ちょうど川が流れてるんでね。よいしょ。13時59分13ですね。和道温泉、和道高専ですね。久々に入りました。気持ちよかった。まあ、ちょっと源泉かけ流しではちょっとないですけどね。なかなか趣あっていいですよ。で、高専はちょっと思い出の温泉で、高専で、香取さんって来たことあるんですよね。あの時は、あれですね、男湯と女湯が今日入った方が前来た時は、女湯で前入ったのが、今日女湯だったところだと思うんですよね。ちょうど露天風呂の向きがちょっと違ったもんな。さて、まだ日が照ってますけど、もうあっという間にこのキャンプ場とか山の中だから、もう、日が届かなくなりますからね、早めに行って、テント立てると。で、その前にちょっと先ほど通り過ぎた木尻神社、にちょっと行きます。降水確率 20% です。
銭神様のご利益。はい、14時16分、14度ですね、聖神社、参拝いたしました。やはりお金、なんですかね、まあ、銅が出て、で、大陸に負けないように、日本で初めてのあれですよね、お金、銅線作ったんですよね。で、やはりお金、銭神様になってますね、銭神様。結構人来てましたね。次から次にちっちゃな神社ですけどね。まあなんかいろいろ商売繁盛とかなんかいろいろね、神社とかありますけど思いっきりですもんね。もろお金の関するところだから、まあなんかご利益ありそうな気がしますよね。必死に、和道開珍の、写真撮ってましたで、これから、もうちょっとですね、銅山跡系のところ行こうかなと思ったんですが、もうちょっと、日が暗くなる前にもうテント立てたいので、もうキャンプ場にいます。もう 4.3 キロ、もうすぐそこですね。銅山系のところは明日気が向けば行くかなとね。風呂上がりにあれですね、朝買ったコーヒーをちょっと飲んでね、もうなんか油圧筋、危なかった。いろいろあんね、この辺ね。早く着いて到着の儀をしたいな。まだこの温泉のホテルが残ってるうちにね。最低やっぱそのぐらいの距離感がいいですね。温泉入って結構走ってまた冷えてからね、テント張ってっていうよりも、まだちょっとホテルが残ってるぐらいで着いて、到着目に最高ですね。まあ、隣になれば一番いいですけどね、なかなかそういうわけにいかんですからね。で、今日行くキャンプ場はネットで、予約でしたね。ちょっとグランピングっぽくなってるんですね。グランピングがどっちかというとメインで、で、普通
のサイトもありますと、芝のサイトと、林間サイトで、芝のサイトの方がちょっとなんですかね、人気があるんで、あえて避けて、林間サイトにしてみました。で、今の、なんかタイミングですね、平日なんか1000円引きとかなんかで、ちょっとお安く、利用できました。最初予約した時、そうじゃなかったんですよね。でもう一度、見たらキャンペーンが始まっていて、いきなりキャンセルしてもう一度、予約し直したり、なんかそのいやらしいことをしてしまったんですよね。申し訳ないな、なんとな。でその代わり、なんかキャンプ場で、食材をなんか注文できるらしいですね。でホルモン予約できるということで、1人分、なんかミックス、500円ですよね。それでも結構あるんじゃないですか。だからそれもありますからね、今日のお勤め、まずは刺身始まり、で鶏で、おでんをどのタイミングで入れるかな。おでんはもう最初からちょっとずつ温めるんだな。これか。ちょっと偵察しようよ。偵察。よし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 。
こいいじゃん。濃いね。何番だこれ。これ何番？8番。ここにいます。よし、OK。到着しました。では到着してしまいました。ということで到着の時です。よし。冷えまくり。こんなとこです。これはあれですよ。有名な走り屋の道なんで、明日の朝うるさいんじゃないですか。なんか川も流れてる。これ今回デビューの温度湿度計ですね。時計もついてます。前のやつがちょっとどっか行っちゃったんですよね。もうテントの中入ってるのかな。6.4 度、15時、07分、6.4 度、湿度 40% ですよ。今、これはこんな感じです。で、ちょっと今、ゴム栓箱と、パンニャの上面を下ろしたところですね。で、一呼吸ついたところで、これです。黒だ。